あれ、アルマさん。おお、二人とも仲良さげで羨ましいね。環境にしかいられないってわけじゃないからね。まあもっとも、あそこにしか私と話せる人いないから、これは本当にただの散歩だけど。あ、そうか、私たち以外にはアルマさん見えてないんだっけ。うん、そういうこと。それに私がいた頃から40年は経っちゃってるからね。こうして見て回るだけでも結構楽しかったりするかな。ちなみに二人とも、言った通り私は他の人からは姿が見えません。つまり今のこの状況は、二人が何もない宙に向かって話しかけてる正真正銘の変な人かな。ここにもいないか。あ、ちょうどいいところに。追いかけられてるっぽいから、ちょっとかくまってほしいかな。ほら来た。たどり着きましたね。つまりつまり、これはこれは、あなたが変と、そういうことなのでしょうか。はい、変な気配ですよ。あなたは感じませんか。リサはですね、リサの感覚に素直に生きているだけですからね。変と思ったら変というだけです。でも、この変な感じは嫌な感じとは違うやつですよ。あなたに近いもの、ですね。そうなるとこの変な気配は、やっぱりあなたからなんですか？まあ、リサは暇つぶしに追いかけてただけなので、どうでもいいんですけどね。それではリサは行きますよ。変な気配の持ち主さんにもよろしく言っておいてくださいね。ではでは、ではではでは。はぁ、あ、言ってくれた。得体の知れない怖さがあったよ。気配を感じた程度なら気のせいだって流しそうなのに、確信を持って追いかけてきてたもん。それだけ自分の感覚に自信があるってことなんだろうけど、それとも私、何か変な匂いでもしてるのかな。そんなことないよね。まあ、たとえ姿が見えなくても気づく人は気づくってことか。さすがアークスっていうべきかな。いや、ちょうどよかった。今呼ぼうと思っていたんだ。用ならさっさと済ませてよね。私、あちこちほっつき歩いてる総務部司令の仕事も持ってるんだから。この人にまといまで巻き込んで、あんた今度は何を考えてるの？世界を救う方法ってところかな。ね、そうだろ。ところでソラ、今この場に何人いるかってわかる？は？この人にまとい、
あんたにシエラで4人でしょ？クーナでもどこかに隠れてるの？それで用事って何？いや、特にはちょっと会っておきたかっただけ。は？いや、それにしてもサラは相変わらずちっちゃくて可愛いね。気持ち悪。露骨に話題をそらしてきたり。あんた何を隠してるのよ。それは。まあいいわ。詳しく話さないってことは今はそのタイミングじゃないんでしょ。察しがよくて助かるよ。さすがは僕の縁者だね。お褒めの言葉どうも。でもマトイやこの人に無理をさせたら承知しないわよ。二人はきちんと定期のメディカルチェックを受けること。またすっぽかされたってフィリアが怒ってたわよ。うん、ごめんなさい。あたしじゃなくてフィリアに謝っておきなさい。それじゃあね。なのにアルマさんのことが見えないの？私が見える見えないの基準難しいね。シオンのコピーみたいな感じのシャオ君やシエラちゃんは見える。あなたも二代目ちゃんも。でもシャオ君とつながりのあるサラには見えていなかった。君たちとシオンのつながりも僕とサラのようなフォトン教養に類するものと思っていたんだけど、それ以上に強固なつながりがありそうだ。きっと今もなお君たちの中にシオンの存在が残り続けている。だからアルマを見ることができる。つまり今私がみんなとこうしてお話しできるのはシオンのおかげってことだよね。難しいことはさておいて、そのことには感謝したいかな。おかげで私は寂しくないし。私は外でちょっとのんびりしてこようかな。あ、行っちゃった。何を見てたんだろうね。気になりますよね。お二人も気になりますよね。あ、シエラちゃん。40年前の伝説の存在、初代クラリス・クレイスことアルマさん。そんな彼女が何に興味を持ったのか。私なら閲覧履歴をたどることができます。お二人が望むのであればいつでも。シエラ、ほどほどにね。覗き見にほどほども何もないよ。止めようよシャオ君。シエラちゃんも即座に行動に移さない。これはレギアスさんとマリアさんの出撃記録。シャオ、なんとかならないんでしょうか。僕にだってできないことはある。アカシックレコードの可視化やそれとの接触なんて最たるものだ。でもこのままだとアルマさんがかわいそうだよ。
今もアークスのためにって頑張ってくれてるのに。でしたら私たちで何とかしましょう。いいですよね、シャオン。何も僕だって彼女のことが嫌いなわけじゃないんだ。自由にやってみていいよ。ただし大ごとにしないこと、それはアルマが望んでいない。機嫌だね、シエラちゃん。何かいいことでもあったのかな？いえいえ、いいことが起きるのは私じゃないですよ、アルマさん。ん？失礼する。管理者の召集を受け参上したが、そうそうたる顔ぶれだな。君にまといシャオまでいるとはな。ちょっと面倒なことになっててね。してシエラよ、直接の呼び出しとは何用かな？レギアスさんがここに来てくれたことで目的は大体達成したというかね。まあまずは久々の再会を喜ぶか。元気そうで何よりだ。まといも無理はしていないな。二人の無茶は司令会議のたびにサラからの議題となっているぞ。最近は自重しているつもりです。レギアスさんも変わりなく？ああ、共同の毎日を過ごしている。変わりなく心地の良い日々だ。突然どうした、シエラ。活動記録のアーカイブを見れば話すまでもないことだろう。そうじゃなくてですね。ですね、レギアスさん、見えないかもしれないですけど今ここにすぐそばにある。ダメ！私のことは言わないで、お願いだから。待ってください。ごめんなさい、レギアスさん。また今度。何があったのだ、シャオ。40年ぐらい前にいろいろはっきりさせておかなかった君が悪いんじゃないかな。アルマさん、ごめんね、シエラちゃん。気を利かせてくれたのに台無しにしちゃって。キー君の姿が見られて嬉しいよ。うん、すごく嬉しい。それだけでも心がいっぱい。でもみんながワイワイ話しているのにそこに私だけ届かないから、私だけいない世界がそこにあったからさ、なんだか寂しくなっちゃって。分かってたはずなんだ、
こうなるの。なのに行き先調べたりとかして未練がましくて情けないよね。ごめんなさい。ごめんなさい。私はなんて残酷なことを。残酷じゃないよ。これが私の選んだ現実なの。シエラちゃんは何も悪くない。誰も悪くない。だからお願い、自分を悪者にしないで。